のコーナーからいきましょう。オールナイトニッポンが選ぶ AKB48 メンバーのこのブログがすごい。すごいわ。AKB48 メンバーがそれぞれ好き勝手に更新しているブログ、リスナーの意見を参考に、この1週間のブログの中から面白かったもの、超変だったものなど、とにかくすごかったブログを紹介していきたいと思います。はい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 。やっぱりね、ブログといったら私はサッシーとユキリンのブログ見てますよ。あれ本当に見てます。見てます。嬉しいね。うん、なんかね、ユキリンは食べ物が最近多いね。あ、多いね。それでも、あれさ、何だったの？なんか、これから私の大好きな〇〇〇〇〇が出ますよ、みたいな。あ、食べ、あれはね、うん、あれ更新した？その後。あ、そうだよね。更新してない。え、何？あれ、見た？なんかさ、ジュース持ってるさ、写真のさ。そうそう、これから、うん、あ、ね、あそこ今、あれやんね。あそこに行ってる。あれやんね。あれやんね。何？何？打ちっぱなし。ちげえよ、お前見てないだろ。ちょっとだけ人気あるからってこうだよな。違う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 、ちゃんだってば。昔まで見てたんだけど、ゆきりん豆だからブログ、うん、最近ね、なんて言うんだろうか、なんつうの、更新率低い。更新率低い。うん、1、うん、自分でもちょっと。1日1。私も1日1個しないぐらいの感じ。でもね、違う違う、なんて言うの、みーちゃんはタイトルが面白いからいいんだよ。あ、いいよね。面白い。なんか人生の格言って言うんだよ。うん、ね。だから指原も自分のブログが上位だからって、そうやって指示もしてくれる。やめてよ。そうだそうだ。私こんなに必死に更新してる。でも今大変だよね。今何通やってる？今はね、今6通目書いてる。6通目書いてる。やばい、時間ないんじゃないかな。やめて、結構やばいな。結構できました。大丈夫ですか？応援ファックスなんかもね。応援ファックスなんかも待ちしておりますよ。お願いします。